皆さんこんにちは、花丸帝国です。今回もコウペンちゃん花丸日和やっていきたいと思います。クローバー集めのイベントが終わってしまったので、今回はその結果発表タッチスタートで見ていきたいと思います。イベント終了。じゃあまずはイベントの画面から見ましょう。クローバー集め、四つ葉のクローバー合計 38,920 ということで、ご褒美全部いただくことができましたね。ハムスターの秘密基地4までゲットすることができました。ハムスターちゃんもね、たくさんお迎えすることができた気がするんですよね。今料理は作れてないから、まああえて作ってなかったんですけどね。今回はじゃあまずはここかな、この可愛いお庭ね。あー、この絵を見たかったんですよ。ハムスターの秘密基地 ×4 で、さらにハムスターちゃんも、4人呼びたい、そういう夢をね叶えていきたいと思います。今からキノコスパゲティを作ると、ハムスターのコウペンちゃん確定だからね。ピンポーン。うーわ、かわいい。めっちゃくちゃかわいいな。足バタバタしてる。あー、しっかりお話も聞いていきましょうね。かわいい。じゃあタッチしてみます。おー、キンクマちゃん、ひまわりの種を持ってるとなんだか幸せな気分。かわいい。かわいいとしか言いようがないけど、かわいいな。じゃあもう呼び鈴もね、取って立ってしょうがないということで、どんどん使ってしまいましょう。かける3。はい、来ました、コウペンちゃん。呼び鈴を聞いて友達がやってきたよ。うわー。これは破壊力がすごいな。かわいい。右と左、同じ動きなんだ。みんなして違う動きとかしてくれたらさらに可愛いんだけど、もしくはみんな同じ動き。おー、可愛い。右側はすごいバタバタしてるな。ひまわりの種を持ってるとなんだか幸せな気分。同じセリフなんだけど、何回見ても可愛いし癒されますね。なんかこうやってハートをねタッチできるのもあとわずかですからね。そう考えるとみんなタッチしたくなるな。うさぎ帽子コウペンちゃんの合ってるかな。楽しいは幸せ、その通り。でね、で、今僕がやってることは結構ね、作ってない料理があるんですよね。このハテナハテナのものが結構多いから、これをね、とりあえず一個ずつ全部作っていってるんですよね。料理名とかもわからないままだと、動画こうやっていろいろ作っていても、はいはい、ミステリアスな部分が多めになってしまうので、このなるべくね、こういう空欄はなくしていこうかなと思います。今のはお化けバーガーだったようだ。そうか、かぼちゃグラタン、お化けバーガーとか、ハロウィンシリーズだったんですね、ここら辺は。決まったものしか僕は作らない傾向にあったので、他の料理っていうのがねハテナばっかりだったから、なるべく花丸日和がねサービス終了してしまう前に全部の料理作っていきたいと思う。そしてこのアルバムですね、アルバムもなんかね、また別の動画でしっかりアルバムのこのコウペンちゃんのねプロフィールとか好きなものとか詳しく書いてあるからね、こういったものをすべてなんかお見せしていくみたいな動画を、なんていうのかな、本編とはまた別に普通にアルバム全紹介みたいな動画を作りたいなとは思ってるんですけど、アルバムもねなかなか空欄が多いんだよね僕の場合。こことか6ページ目の左下の、多分おそらくえながちゃんの何かしらなんだろうけど、ここもわからないし、ベレー帽エナガちゃんは切ってくれてね、ここもね、何なんだろう、これ。中華、コウペンちゃんのエナガさん、トマト、なんだろう、何か野菜シリーズのコウペンちゃんなのかな。今のところ2体、3体目、4体目、
5対6、空白があと6個あるのか。ここもね、なんとか、サービス終了までになんとか埋めたいなとは思ってるんですけどね。ここも頑張っていきたいところ。今の目標としてはだからおそらくね、宝物を全部コンプリートするっていうのはなかなか厳しそうだから、せめてこの空白だけでもね、あとこのベレーボーエラガちゃんもお迎えしたいな。アルバムだけでも全部埋めたいなっていうところ、そして料理を全部作っておきたいなっていうところがサービス終了までの目標かな、今のところ。うん、このハムスターコーペンちゃんかける4で呼ぶっていう夢は叶ったから、うわーかわいい、ここちょっとスクショしよう、スクショスクショ、はいはいはい、ちょっとね、よし、いいか。かわいい、目閉じてバタバタしてるのかわいいな、これ。もうみんなちょっと同時に撫でてあげよう、同時に。指4本使って、よし、満喫しました。トウモロコシちゃんが来てる、かわいい、のんびりしていいんだよ。今ちょっと頭からポップコーン出なかった？え？かわいいなー、なんかポケモンでこんなんいなかったっけ、キマワリ。かわいい、頭からこれポップコーン出るのかな。ん？そもそもこれ頭についてるのは何だろう、トウモロコシのなんていうの、ふさの部分、ふさ。わからないけど、かわいい。せっかくだからここも呼び鈴2個使ってみようかな。ロード中が長い、呼び鈴のこの演出もかわいいから、さあ何が来ましたか。おお、そっか、水筒コーペンちゃん、お出かけコーペンちゃん、水色ちゃんのペットボトル、違う、水筒が出てこなかった。たまにそういうことあるよね。あー、麦わら帽子もよく似合ってて可愛いなー。あー、お化けコペンちゃん。わ、お化けだよ。ハロウィンは終わってしまったけど、そうだよね。作る料理次第でこうやっていつでも、その好きなコペンちゃんに会えるっていうのも花丸日和の楽しいところだったんだよな。くー、悲しい。なるべくね、楽しくでも動画作っていきますからね。じゃあ今回の動画も長くなっちゃうからこれぐらいにしましょうか。またイベントがね、12月にあるのかないのかって感じなんだけど、もしかするとまた12月の中旬から下旬にかけてに最後のイベントがあるかもしれないからね、それもまた、続報を楽しみに待っていることにしましょう。でまた僕もそのアルバムを全部その一気見する動画とかもまた別に作っていけたらなと思うので、いろいろ楽しみにしていただけると嬉しいです。じゃあまた今回の動画ここで終わりにしますので、最後までご視聴いただきありがとうございました。また他の動画でねお会いしましょう。ありがとうございます。